ほーら、いつまで寝ておるつもりじゃ。さっさと起きんか。いつまでもそんなことを言っておっては遅刻するぞ。なんでと聞かれてもね。言っておろ、遅刻すると。いつまでも寝ぼけておらんで、早くするんじゃぞ。なんだ、遅かったな。早くしろ、ハルキ。ご飯が食べれない。ちゃんと顔を洗ってきたのか？まだ寝ぼけてたりせんじゃろな。では、食事にするか。サナ、ご飯をよそいでくれるか。わかっておる。どうした、ハルキ？誰かとは。お前、何を言っているんだ？まだ寝てるのか？女だ。女の子に見とれてた。ほう、どんな子じゃ？どこにおる？どんな子？どんな子だったの？可愛らしい女の子という感じだった。料理がとってもうまそうな気がする。ハルキはわからないのか？本当にあの姿を見て。ほら、ルリー、予算か。ハルキのバカ、バカバカバカ。まあ、確かに見た目だけじゃ料理が上手かどうかは判断つかないよね。まあね。チャイム鳴っちゃうよ。ほら、早く行こう。そうじゃな。それでは教室に行くかな、ルリー。何言ってるの？妹なんだから一緒のはずないじゃん。大丈夫？ハル、ちょっと変だよ。
を探してほしい？一体誰を？なになに？気になるの？見つけたいの？もしかして一目惚れかにゃ？この学園の子か。よし、わかった。その頼み引き受けた。やだな、僕ってそんなに信用ない？人の恋路の邪魔するようなことはしないよ。それでその子の特徴は？覚えてるね。もしかして前から気になってたの？よし、了解だよ。絶対に見つけてあげるから。応援してるよ、千歳くん。だからその時は密着取材させてね。ドキュメンタリーの記事にチャレンジしてみたかったんだ。ハルキ、聞いたぞ。何でも女の子を探しておるらしいの。今朝の子か。気になるのか、好きなのか。別にそんなに恥ずかしがることはなかろう。ハルキだって気になる女の子がいても不思議ではないからな。何を今さら。昔からこう呼んでおったじゃろ。おい、急にどうしたんじゃ。びっくりするじゃろ。どうした？なんでいきなり走り出したんだ？白チュームでも見たか？幻覚か？いけない薬に手を出すのは良くないぞ。あいつとは誰のことじゃ？わからないのか。入るぞ。なんじゃ、もう起きておるではないか。なら早くせ。ん？どうした？はあ？何をバカなことを言っておるんじゃ、春樹は。
頭は大丈夫か？そういえば、ついに明日じゃな。まあまあ気にするな。まだ寝起きの機嫌が治っておらんのじゃろ。それで当日はどうするつもりじゃ。誰かと一緒に回るのか。わらわも同じようなものじゃな。ルリはまだ決めてない。ハルキにはもっと誘うべき相手はいないのか？いるんじゃないのか？そうじゃな。もし暇しているなら、その時はエスコートを頼もうかな。頼まれてたけん人探しね、当たってみたよ。新聞部には秘密の情報網があるんだよ。人探しぐらい一日あれば十分なんだけど。ごめん、見つからなかったよ。大きなこと言ったくせに悪いとは思うんだけど。その言い訳というか結果の一部を言うとね、千歳くんが言った女の子はこの学園に存在してないんだよ。見間違いってことはないかな。似たようなワンピースを着てたとか。この学園に今年度の転入生はいない。前年度までなら絶対にチェックしてる。だからあいつ？ごめんね、力になれなくて。一応もうちょっと探してみるけど、そのあんまり期待はしないで。欲しいところまで来てるけど、決定打がないか。やっぱりこれ以上は無理かな。約束は約束だ。彼がこのまま思い出さなければ。やっぱり彼には無理だったかな。まだ終わってない。まだ明日一日残った。違うよ。夕暮れまでだ。日が暮れたらそこでゲームオーバー。いいね。まあ、チャンスを作った身としては、掴んでくれることを願ってるんだけどね。この狐の子もそう願ってるみたいだね。今のところギリギリ黙認してるけど、反則の一歩手前だよ。さてと、泣いても笑っても明日か。
もう無理かも。ダメだ、諦めちゃ。まだ時間はあるんだぞ。でも、明日の夕方まで。短くても、ちゃんと時間はある。ハルキはバカでドジで間抜けで、他にもいろいろ問題はある。妹に頼りっぱなしで最低だ。そこまで言うことは、あれでもかっこいい部分だってたくさん持って。そう思ってるなら、もう少し信じろ。ハルキなら気づいてくれる。だから。ハルキ、起きているか？起きておったか。そろそろ支度はせんか。ルリ君とサナはもう行ってしまったぞ。詳しい話は知らんが、文化祭の準備とか言っていたな。お前は早めに行かなくていいのか？そっか。とにかく朝食にしよう。ん？なんだ？今日？文化祭の日なのだろう？大切？誕生日ではないな。それに記念日でもない。やはり文化祭以外は特に思い当たることもないが。何？どうしたの？おはよう。何してるの？こんなところで。まさか、僕を待ってたとか？やめてくれよ、そんな気持ち悪いこと言うの。僕はそっちの趣味ないから。相手はイオリの方にしといて。そう、見なかったように思うけど。
なーに？もしかして道行く女の子に一目惚れでもした？それじゃ聞くけど、見ず知らずの女の子を追いかけてた理由は何？ま、いいけどさ、春には春の理由があるだろうし、それより学園に行こう。今日は文化祭なんだし。ん？春？どうしたの？あ？うわ、本当だ！なんで？当然だろ！んな不用心なことするわけないって！ねえ、もしかして泥棒？最悪だな。ちょっとハル、勝手に入らないでよ。いや別に、パッと見取られたものもなさそうだし、この前掃除した通りだね。もしかして気絶した時に記憶が吹き飛んだりでもした？サナちゃんに助けられて意識を失っただろ。ここじゃ傷がよく見えない。うわ、ざっくり切れてる。潰した歯でどうやったらこんなに切れるんだ。ハル、おい、おいってば。ほーら、いつまで寝ておるつもりじゃ。さっさと起きんか。いつまでも寝ぼけておらんで、早くするんじゃぞ。ほー、どんな子じゃ。どこにおる？別にそんなに恥ずかしがることはなかろう。春樹だって気になる女の子がいても不思議ではないからな。春？そうじゃな。もし暇しているなら、その時はエスコートを頼もうかな。
ございます。兄さん、たくさん食べてくださいね。兄さんの心の声が聞こえたから、そうしてるだけですから。わかりました。それじゃあ、兄さんは朝ごはん抜きです。ハル、どうした？自分で自分を殴るって、もしかして自分を傷つける趣味でもあったの？本格的にマジで壊れた？あ？おい、ハル、本当にどうしたの？おーい！あれ？千歳くんって、うわ、どうしたの？汗かいて。そんなに急がなくても、まだ始まってないよ。自分のクラスじゃないの？お化け屋敷をやるって言ってたじゃない。うん、乗り気だったしね。恐怖のどん底に叩き落としてやるんじゃって。何言ってるの？サナちゃんだよ。変なおじいちゃん言葉使うのなんて他にいないよ。危ないところだった。言われちゃったら試練にならないってのに、この子は。ご神体を使うとはね、やられたよ。ま、反則気味だけど、ギリギリ許すとしようか。どうしたの？そんな不思議そうな顔して。あ、わかった？やっぱりこの偉大な存在感は隠しきれないってことかな。神だよ。卯の花の咲夜姫よりも高位な、あの子を管理するもの。この説明でわかる？そうそう、それそれ。それでもって、この今の現状を作り出した張本人でもある。ずいぶんな言い草だね。思い出したなら分かってるくせに。あの子かなり限界が近かったこと。心配しなくてもまだ生きてるよ。まだね。特別に神の力を与えて寿命を伸ばしている状態なんだけどね。それもやれやれ。それを知ってるってことは、どうやらいろいろと反則ギリギリのことが行われたみたいだね。まあいいや、本題に入ろう。今あの子は受けよう、君にわかりやすく言い直すと、ゲームかな？とにかく、それをしてるんだ。このゲームにあの子が勝てば、
存在を安定状態に戻す。できなければあの子に関する記憶をすべて消し去る。今度は永遠にね。あっと、先に言っとくけど、これはあの子が望んだことだから。どうせキエドナが悲しい思いをさせたくない、だから自分に関する記憶をすべて消してほしいって。事態を招いた元々の原因はこちら側にある。でもあの子だけ特別に無条件で救済するわけにはいかない。だから試練を与えさせてもらった。無条件で助けてほしい？残念ながらそれは無理だ。もしゲームが嫌ならあの子は消えるよ。この世を整えるには全てを平等に扱わないといけない。でもだからって誰かで構わず救っちゃこの世が乱れる。だからこそ試練があり、その先に奇跡という救いを与えることができると。まあ要は神の世界もいろいろと約束事があってね。こうしてチャンスを与えてるだけでもありがたいと思ってほしいな。君の天罰にしたってチャンスをあげてるだけ。まだ継続中。でもまあかなり長い間罰を受け続けてたってことで差し引きはしてるけどね。そう、やる気だね。それじゃあゲームの内容だけど、君の妹千歳サナをこの世界で見つけることができるかどうか。誰もが存在を忘れ代役がいる世界の中で真実に気づき、彼女を見つけられるかどうか、それが今回のゲームだよ。本気になれば完全に全員の記憶を書き換えることはできたんだけどね。一応隙間を残してわざと甘く力をかけさせてもらった。それだけじゃないけどね、君の気持ちがあってこそだ。安心するのはまだ早くない？君はようやく今スタートラインに立っているだけだよ。ちょっと待った。まったく即断即決だね。もうちょっと葛藤とかないの？人生がかかっちゃってるんだよ。その心がけはいいけど、一つ条件があるんだよ。もし君が妹を見つけることができたらな、愛の口づけをすること。ヒロインを助けるのは王子様の熱いキスってね、昔から相場が決まってるんだよ。ああ、でもチャンスは一度だけ。キスをしていいのは一回限り。ちゃんと覚えておくように。後でそんな話は聞いてないっていうのはなしだよ。うん、タイミングもぴったりだね。お待たせいたしました。ただいまより水なぎ祭を開始します。それじゃ、ゲームを始めようか。
兄さん。でも私がいたらもっと兄さんを傷つけてしまいます。でも私がこのまま消えればみんな忘れて幸せになれるんです。私はもともとこの世界にいちゃいけない存在だったんです。だから正しい状態に戻るだけですよ。またこんなことが起きるかもしれないです。そしたらまた兄さんを傷つけてしまう。私が人間じゃないかな。でも私がいなければ兄さんの不運は姫さんに吸い取ってもらって、それで普通に過ごせるじゃないですか。だからこのまま消える方がいいですよ。誰にも迷惑をかけなくても。兄さん、ですよ兄さん。そんなこと言ったら、私せっかく決意したのに気持ちが揺らいじゃいますから。ダメです兄さん。よく気がついたな。内心キスされるんじゃないかとドキドキしておったぞ。すまん、宮遣いなのでな。上の命令には逆らえん。それにわらわがしなくとも他の誰かがしておったじゃろうしな。それよりもお主、いつから気がついておった？なるほどな。よくもまあこの状況下でそんなに冷静にいられるもんじゃな。すまんが、わらわには教えられん。そこまですれば反則で今回のチャンスが水の泡じゃ。じゃがな、二つほどヒントをやろう。ゲームとはルールがあってこそ成り立つものじゃ。サナのいる場所には何かしらの制限がある。そしてサナを探すのはお主の試練じゃ。サナはサナで試練を受けておる。それを忘れるな。いいから行け、時間がないぞ。
どヒントをやろう。ゲームとはルールがあってこそ成り立つものじゃ。サナのいる場所には何かしらの制限がある。なんだ、結晶を変えて。サナだと学園に行ったんじゃなかったのか。変わったこと。さてな、店はこの通り、いつもと変わりないが。あらあら、何の話をしてるの。具体的に言ってくれないとわからないわよ。サナちゃんなら見たわよ。違うと思う。ちょっと前オーナーに言われてお使いに行った時なんだけど、その時駅の方に歩いていくのを。サナがサボりか。これは少々叱っておかねばならんかもしれんな。どうしたのハル君、自分の妹のことでしょ。なぜここに。わらわは別にその海が見たくて。
春樹は何をしにここへ来たのじゃ。泣いておるのじゃ。お主、その手のひらの怪我は一体。とにかく手当てを。キスしてくれたらきっと許しちゃいます。
さっき答えてくれませんでしたけど、どうして私がここにいるって分かったんですか？兄さん、本当ですか？半分？そうだったんですか。でも私が姫さんの姿になっているって分かったんですか？そうですね、兄さん、私のこと分からないみたいでした。いえ、いいんです。記憶が変わっているの知ってましたから。兄さんが見つけてくれました、私のことを、本当の私を。姫さんと私が入れ替わるのは神様に言われた試練でした。私は姫さんになって事実を言わないで普通に過ごすように言われました。はい、そうです。でも兄さんはすごいです。ちゃんと気づいてくれるなんて。結果がちゃんと出たんですから、これでいいんですよ。でも私はまだいつ消えるかわからないんですよ。残念なの。そうですよね、来年もあるんですよね。これからも一緒にいられるんですよね。みんなには今日はお手伝いができなくてごめんなさいって言っておきます。あ、言われてみればそうですね。でも私はお手伝いできませんでしたから。兄さんにも聞こえました？姫さんたちかもしれませんね。はい、見に行きますか？
はい。サナ。遅いぞ、二人とも。おかえり。あ、帰ってきた。おかえり。姫さん、葵さん、それにみんなも。それはこれから高野菜を始めるからじゃな。高野菜ってもう終わっている時間ですよね。本来ならね。先生が始まる時間をずらしてくださったんですよ。他の先生方も納得して協力してくれたんだから。感謝してます。私たちだけじゃ時間の変更をすることなんてできませんでしたから。教師の特権の大売り出しだったよ。まったく。ありがとうございます。先に言っておくけど、あまり時間はないよ。開始時刻を後ろにずらしただけで、終了時刻は予定通りなんだから。分かっておる。適当なところで引き上げるように伝えてあるから大丈夫じゃ。間に合ってよかったわね、サナ。ご両親の用事ってもう平気なの？両親？無事に終わったからここでこうしておるんじゃろ。まあ家庭の事情じゃ仕方ない。みんなも納得してくれていることだし。よかったですね。みんなまだかまだかと待っておるぞ。真宙、ゆかり、行かなくていいのか？そうでした。では行ってきますね。そんじゃ始めようか。何か？二人は親の都合で用があるから来るまでみんなで待つことになってた。そうなんですか？わらわは何もしておらん。なんだ、じっと見てきて。喧嘩売ってるのか？よし、買ってやるぞ。さあ来い。無駄じゃ。あやつは出ては来ないじゃろ。あの神様が何かをしてくれたってことですか？そうじゃろな。何はともあれ、ゲームはお主らの勝ちじゃ。今晩は全てを忘れて楽しむといい。はい。兄さん、私すごく嬉しい。そうですよね。よかった、あの時兄さんが見つけてくれて。そうじゃなかったらこんな風に兄さんのそばにいられなくなってましたから。私たちがこうしていられるのってみんなのおかげなんですね。私、自分一人で何でもやろうとして、それがダメだったんですね。はい。はい。よかった。私、兄さんの妹で本当に良かったです。兄さんが諦めないでくれたから、だから今もこうしていられるんですね。え？
私も。兄さんは兄さんですけど、大切な人ですから。はい。幸せってこういうことなんですかね。大好きな人と一緒にいて、ぬくもりを感じて、大好きな人に自分の気持ちを伝えられる。兄さん、私も兄さんを世界で一番愛してます。よくやったな。ハルキのくせに生意気。でも今回は褒めてやる。よかったです、本当に。そのはず、じゃが。お主の勝ちが確定した時点で、サナの体も安定したのではないのか？問題ないですよ、全然。
計だな。約束したことはちゃんと守るってば。いや、ご両人とも幸せそうで何よりだ。何の脈絡もなく現れるな。びっくりするじゃろが。しかしこの僕が負けるとはね。こっちの方がびっくりだよ。いや、それがまだ。え？そうなんですか？いや、それはそうなんだけど、本当にそれでいいのかなって思って。どういう意味じゃ？また妙なことを思いついたのか？そういう人聞きの悪いことを言わないでほしいんだけど、つまりさ、君たちには今一つだけ奇跡を受ける権利がある。例えばその奇跡で君の天罰をなくすことだってできるんだ。え？兄さんの天罰をなくす？それはわらわの検定試験の結果云々は関係なくということか。そういうことだね。で、どうする？君の不運を消してしまうか、それとも妹をこの世に留めることにするか、そのどちらかを選ぶなら。そういうことだね。兄さん、それは普通って言わないじゃないですか。でも、こんなチャンス、もうないかもしれないですよ。そうですけど、そうですけど、全然嫌じゃないです。兄さんは兄さんです。ずっと一緒にいたいです。本当にいいの？宇野花は不合格になるかもしれないんだよ。そしたら君は一生不運なままだ。ふーん。言ってるけど、君はそれでいいのかな？ん？そんなもの、ハルキとサナが決めることじゃろ。迷っているのならともかく、決めたことにとやかく言っても仕方ないじゃろ。むしろ、わらわとしては、迷わずサナを選んだことを評価したいぐらいじゃな。もしハルキが、我が身可愛さで不運からの解放を願ったら、幻滅しておったじゃろな。屋上での言葉は嘘じゃったのかと。屋上？何か？もしや言っておらぬのか？かっこよかったぞ。自分で手に入れられる幸せだけは。どうせ似たようなことをサナにも言ったんじゃろ？お主は、いや、お主たちは選んだ。わらわが望んだ結末を。
どうやらこの子を君たちのところに送ったのは間違いじゃなかったらしいね。よし、合格。合格？一体何が？もしここで自分自身の保身のために妹を見殺しにするなら、すべてなかったことにして不運も倍増させてやろうかと思ってたんだけど。これも受け入れの一つ、君がどっちを選ぶかを試させてもらったんだよ。それで君は選んだ妹のこと、大切に思っている相手のことを。だから合格。それでは例の奇跡は？大丈夫、今度こそ本当にそこの御霊人の存在は安定した。不慮の事故とか何もなければそのまま暮らせるよ。本当ですか？やった、やりました。ありがとうございます、兄さん。よかったの、二人とも。はい、姫さんもありがとうございます。さてと、それじゃ用件も済んだし帰ろうかな。これでもいろいろと忙しい身だしね。忙しいならこんな根性のひん曲がったことをせずに素直に叶えてやればいいもの。それはそれ、これはこれ。それに君だって人のこと言えないぐらいには性格が曲がってると思うけどね。なんじゃと？ハルキ、こやつに加担するとはどういうつもりじゃ。ああ？はいはい、戯れはそこまでにして、それじゃあそろそろ帰るから。あ、そうだ、君も早くこっちに帰ってくるようにね。は？は？じゃない、早くこっちに帰ってきて土地を納めるように言ってるの。じゃがわらわはまだ試験が。だからさっき言ったでしょ、合格だって。あれはハルキとサナのことではないのか？そっちの意味もあるし、君の方の意味でもある。やりましたね、姫さん。あ、そうじゃの。何？浮かない表情だね。いや、じゃが、わらわはどうして合格などと？そもそも今回の検定試験は君の心を測るものだった。で、さっきの二人に対する言葉を聞いて、ちゃんと成長したことが分かった。だから合格。今の君ならいい神様ができるよ。自分でもちょっとは変わったって思うでしょ？あ、それはまあ。ハルキのことを今まで見てきて、昨日の言葉も聞いて、それなりには。それを忘れないように。それからこの子が合格したってことは、千歳の一族に下された天罰も消去される。よかったね。それじゃあそういうことで。ん？なんだ、そんなにじっと見て。瑠璃の顔に何かついてる？あ、いや、そうではないんじゃが。でもでも、よかったじゃないですか。兄さんは天罰がなくなって、姫さんは消えずに神様のまま。それに私も、いいことばっかりですよ。姫姉様、このまま消えたりしない？どうもそうらしいの。まったく、本当にふざけたやつじゃよ、あいつは。何を暗い顔でしょげておる？
いいことずくめではないか。すべてが理想的な結果を生んだんじゃぞ。でも、姫さん。今回のことで、わらわもいろいろなことに気づかされた。姫姉さんも？わらわたちはここから出ていく。じゃが、それで一度生まれたつながりが切れるわけではない。本当に大切なものは、その程度で切れたりせぬ。はい、そうですね。お主には負けるがの。はあ、思い出せば今も胸が熱くなる。自分で手に入れられる幸せだけは。何の話だ？そうだ、パーティーをしましょう。パーティー？ごちそうか？うまいものいっぱいか？はい、腕によりをかけて作りますよ。そうじゃの、喜ばしいことじゃし、パーッと騒ぐのもいいかもしれんの。どうせなら葵さんたちも呼んで盛大にしましょう。なに、焦らずとも時間はある。わらわたちも今すぐ帰るというわけではないしな。瑠璃も手伝うぞ、サナ。お出かけ。ああ、待ってください。ダメですよ。転んだりしたら大変じゃないですか。いくら不運がなくても、怪我をするときはするんですからね。兄さんも楽観的すぎます。長いんですから。ねえねえ、チューするの？チューする？な、何言ってるんですか？そんなことしません！つまんない。兄さんにじゃないですか？そんなことないですよ。兄さん、結婚しても意地悪です。春樹さんは意地悪です。そうですね。はい、あの子には受け継がれてないですから。もう神様相手にそんなこと言っちゃダメですよ。そうですね。来てくれればこの子と一緒に遊びに行ってお礼を言えるんですけどね。私たちがこうしていられるのは神様のおかげですから。それはそうですよ。だって私が今ここでこうしているのだって神様のおかげなんですから。パパ、ママ どうしたんですか？野花とルリは？おい、早く行くの？そうですね。姫さんたちをあまり待たせてしまってはいけませんね。ねえねえ、どうして神社に行くの？神社。
神社にはパパとママのお友達がいるからですよ。お友達？神様？まだ難しかったですかね。分かった、だから行こういいじゃないですか。そうですね、そうですね。Thank you.